日本旅行に行って沖縄に帰ってきたら一日行こうともできるけど、飛行機で予約取れたらいいんだけど、1時間半で行ける。だから1時間、普通は3時間ぐらいそうしたらじゃああれですよね、行って。後に行くのかって聞かれて、はいよって言われて、観光地で。だいぶライトだな。直行便らしいから、来年か。これさ、来年これ。本当に、俺が。
私はお酒を飲みます。